Hello. Hier inderdaad 하세요. hier 예쁜이 헐뚝대가 기타게 물어요. 예. 하다가 예쁜이 후두르요 주든. 네, 모두를 합다요. 예. 사이렌 그렇지.20番線をお下がりください。電車の到着です。新幹線行きと小町35号秋田行きとなります。イエーイ。35号秋田行きとはやぶさ35号新青森駅です。東京出ますと上野、大宮、仙台、盛岡の順に停車をしてまいります。小町号盛岡を出ますと私また変わりそう。金沢湖、格納山で終点秋田の順に停車をしてまいります。와, 진짜 살았고.綺麗綺麗じゃないどっち？わかんないけど、この気がしてる。ああ、さっきなんかここに入れてって言ってたよね。おお、変だね。普通はそのドアの隣中
初めてこんなの見た。ちょっとまたホテルに着きました。Hello。北東北限定ボトル缶。多分さっき私が行ったところか。じゃあでももっと近いのがあるのか。ないスプライト、桃ファンタ。なんかルームサービスがないみたい。東京よりは雪がものすごく降っている状態で、寒さはちょっと厳しかったんですが、別に問題はなかったと思います。はい、わかりました。それでは面接を始めます。では自己紹介をお願いします。はい、専門は東京国際ビジネスカレッジから参りました。イデオと申します。韓国のインチョン出身で、2016年4月に来日し、現在東京に住んでいます。趣味はプラモデルを組み立てることで細かい作業が得意です。出来上がった瞬間、達成感を感じています。以上です。ありがとうございます。はい、わかりました。それではこの学部学科を選んだ理由を教えてください。はい、私は災害時に着用するパワーチップスーツを作りたいと思い、音符を志望しました。現在雪が降ってる。雪は好きではない。私雪が好き。雪降ってる時あんまり寒くないよ。まあ。Tas orchin, tas. Yeah. どこにあるの？ラーメン屋とか。知らねえよ。知らねえ？これいいんじゃん。秋田のお土産。かわいいし。お土産。秋田二輪布でしかも大盛り。0倍の方。サービスエリアに来ています。